おはようございます。え日産が大変なことになってる。あ、やばい。売らなきゃ。やばいな。で、グーです。もう、で、100点到達してるんで、一応、はい。パスワードわかります。はい。さあ、どうだ。負け、まあ、言ってるからね、100点ね。どうでもいいんだけどね。で、負けですね。で、パスワードは、単価句集。単価句集ってなんだろう。はい。で、今日の占い。はい。当然ね、獅子座はね、昨日5位だったっけな、一昨日が1位だったんだよね。お、ない。あれない。ああ、11位。根詰めすぎて疲労困憊。こまめに休息時間を確保。お、ダメだ。